スイッチ。スイッチ。いや。はい、おはようございます。浩平です。本日もですね、アメリカラスベガスから、お送りしております。はい、先日ですね、視聴者さんに、質問がありますという動画を出させてもらいました。何を質問させてもらったかというと、犬とか、猫とか、亡くされた方、皆さんどうやって回復されているんですかと、ね、お聞きして、そしたら、お優しい、視聴者の方から、たくさん、コメントをアドバイスいただいて、でね、嫁ともねちょっといろいろ話し合ったんですが、ちょっと揉めたっていうか、いろいろ話し合ったんですよね。で今日はね、それについて、お話ししたいんですけれども、今ねユタ州、アメリカユタ州にあるブライスキャニオンという、国立公園に、行くところなんですよ。で、それをね皆さんにお見せしたいっていう、ところもあるものですから、今日はねそこから景色とかね、お見せ、ね、しながらお話しできればなと思っております。ただいまね朝の6時半になるんですけれども、ね、早めに着いておきたいと、思ってるものですから、なんか4時間ぐらいかかるみたいなんですよね。でね、早速行ってみたいと思います。はい、ちょっと走ってる時お腹空いたんでサブウェイ、ね、サブウェイで、割とお値打ちだと思うんですよ。で約14ドルでした。このねフットロングっていう14ドルで、2000円ぐらいいっちゃうんですけれども、でもお得だと思うんですよね。これローストビーフ、頼みました。はい、今ねちょっと運転してピタッと、止まったんですけれども、なんか、トンネルなんかその岩みたいなのにが真ん中空いててトンネルみたいになってるんですよね。はい、こういうの見たかったんですよね。すごい景色っていうか光景。プライベートビーゴール35ユタ州の、ブライスキャニオンに、着きました。はい、なんかね駐車場エントランスフィーっていうのが、入場料ですね、かかるんですよ。で車1台、こういったビエコルだと車だと35ドル、みたいです。はい、ちょっとネットで調べたより値段が上がってる、定期的に上がってるのかな。あらい、はい、ブライスキャニオンのですね、このサンセットポイントという場所に、着きました。はい、この8000っていうのは、8000っていうのは、おそらく8000フィートっていうことだと思うんですけれども、そのメートルに直すと、だいたいいくらかな、2000メートルは、超えてるんで、標高がすごい高いんですよね。高いところにある。で、なんか調べたら、グランドキャニオンって皆さんご存知だと思うんですけれども、そちらよりもまだはるかに、その高いらしいんですよね。はい、どういった場所なんでしょうか。一応ねこのブライスキャニオンって、国立公園に、なってるっていうことで、非常に楽しみにしてるんですけれども、谷がね、すごい景色らしいんですよ。はい、ちょっとね車でねギューッと回れるんですけれども、なんかそれぞれの場所でその見れるポイントっていうのが、あるみたいなんですよね。はい、でそれでね、今ちょっと止めて、今はこのねサンセットポイントですね、そこにね、歩いていってるとこなんです。はい、
ラスベガスから車で、1回もストップしなければ、4時間ぐらいとですので、ラスベガスまでね、ご旅行されてる方とか、ここまで来られてもいいかもしれませんね。はい、レンタカーとか、もしくはね、YouTuber のマサさんのね、会社とか、そういうのも訪ねられて、来られてみても、いいかもしれませんね。はい、見えてきました。見えてきました。ちょっとね、また風が強いかもしれないんですけど、はい、どんな景色かというと、わ、すごい。すごい、こんなんなってるんや。わー、すごい。こんな感じです。見えますかね、この iPhone で撮ってるんですけど、伝わればいいんですけれどもね。あ、人降りれる、あ、人いらっしゃいますね。あ、降りれるんですね。降りれるみたいです。すごい綺麗ね。これ自然にね、もう何年も年月かけて、できたんでしょうね。はい、ちょっとね、なんか崖みたいなところの先端に来たんですよ。はい、ちょっと怖い。ちょっと立つの怖い。はい、ちょっとね、動くと、またビューが、景色が全然変わるんですよ。はい、皆さん見てください、この広大な、景色を。ちょっと、高所恐怖症の人は、怖いかもしれない。はい、こちらはね、なんかハイキングコースとして、行けるのかな。はい、行ってみたいと思います。はい、今ね、ブライスキャニオンの、この下の方に、降りてきてるんですよ。こう見えますかね。このさっきあった谷あるじゃないですか。谷の、そこの方に、ずーっと降りてきてるんですよね。はい。気温はというと、ちょっと説明すると、ラスベガスね、さっき、行ってきたラスベガスが今だいたい華氏で105ドルぐらいなんですけど、こっちに来るとその標高が高いせいか、10度とか20度ぐらいギャッと下がるんですよ。だから、結構涼しい感じで、歩きやすいですよね。過ごしやすい。うん。はい、でですね、ちょっと、今日視聴者さんと、お話したいこと、言いたいことといいますか、先日ね、アメリカ、アリゾナ州を中心に、いろいろ回ってたんですけれども、セドナのところで話したやつかな。僕、今も、落ち込んでるって言えば落ち込んでますけれども、ピーナッツいなくなって割と結構すぐにあの時旅に出て、で、視聴者さんに、こういった場合、犬とか猫とか飼われてる方、皆さんどうされてるんですかっていうことをね、相談させてもらう動画を上げたら、たくさん、コメントいただいてね、ありがとうございます。で、はい、その後に、で、やっぱみんなペットロスになると。で、なって回復された大半の方が、またその後に、犬とか猫とか、また飼われた方が、多くて、で、やっぱそれで結構回復したっていう方、多かったかなと思います。うん。ちょっとね、あの時、今、ピーナッツ、失って、もうまた犬かと、ね、もうまた、ね、また飼ったら、やっぱ犬とか猫は、寿命短いわけじゃないですか。ね、で、また苦しみようとかいう重い部分もあったんですけれども、でもちょっと今考え方が変わって、いや、また飼ったら、またちょっと、気分が良くなるというか、癒されるのかなとか思って、たとえそれがピーナッツじゃなかったとしても、という気持ちにちょっと出てきたっていう感じ。でも僕としては、こういった気持ちもあって、なんかピーナッツをその愛しているわけですよ。今でも。で、それをまた買うっていう浮気みたいな感じにもちょっと自分の中でなる。浮気って何に浮気やねんっていう話でもあると思うんですけれども、ってちょっと迷ってるというか、そういう感じにも今一瞬なってるんですよね。んでね、ちょっとね、今回ロサンゼルス出る前に、嫁と、ちらっと、言い合いっていうか、話したんですけれども、いや、もう一回犬飼うっていうのは実は悪くないんじゃないのかなと。ね、嫁も、今回、結構、こう旅行しながらでもやっぱちょっと泣いたりする時もあるんですよね。僕も、悲しくなる時もあります。思い出して。でも、
まあ、嫁にねそう話してもう一回犬飼うのはどうやと。でそしたらいやいやあれまたあんなあの苦しみを、味わうのはもうできないっつって、うん、もうそういう感じになってるんですよ。いやそっかそっかとか思って、いやでもねいや買ってみたらまた考え方が変わるかもしれんって、まあ、僕も言ったんですよね。いやいやいや、いややっぱまたあの人生でまたあの苦しみを味わうのはきついとか言って、ほんでね、まあ、ちょっと揉めた感じのままあのユタ州の方に出てきたんですよ。まあ、僕もね今すぐっていうわけではないですけれども、また買ったら、まあ、考え方が変わる、またすぐ癒されるのかなという思う気持ちも、あるんですよね。ブライスキャニオン、いやーすっごい良かったです。まあ、これはおすすめできますね。まあ、僕もねあの初めて行ったんですけれども、自然にできたあの形、いやー非常に美しい光景でした、ね、あの日本からねあの来られた方も、まあ、ぜひ、ね、この絶景見られたことのない方も見てほしいです。でそしてね、まあ、アメリカ在住の方でももし見られたことない方は人生に一度は、まあ、見られておいてもいいんじゃないでしょうか。これはもう強くおすすめできます。はい、ちょっとね、ハイキングコース、そこはね、思ったよりちょっときつかったんですが、まあでもね、それも含めて楽しかったです。はい、でですね、今、次のね、あの目的地、まあホテルにまあ向かうだけなんですけれども、車で2時間ぐらいかな、はい、そちらに向かうよ、2時間ぐらいかけて向かう予定です。はい、ネットでね、予約したんですけれども、まあ写真でしかね、見てないんですが、まあなんか綺麗な感じだったらいいなっていう感じで、ちょっとワクワクしてる部分も、あるんですよね。ちょっと景色とか見ながら、まあ、それも楽しみながら向かいたいと思います。チェックインしたところなんですけれども、またね、コーヒーとジュースが一応ね、24時間飲み放題だそうです。あ、ティーもありますね。はい、これいいですよね。はい、今日ね、泊まるのは、まあ、こちらのロッジ、ホテルっていうかロッジでしたね。はい、ではね、入ってみたいと思います。いや、はい、2つのね、ベッドに してもらったんですよ。ね、まあ寝やすいっていう感じで一人一つの方が、はい、ちょっと暗いねカーテン開けてる、あんまり開けカーテン、はい、アメリカのねホテルとかロッジっていうのはちょっと暗い日本に比べたらねちょっと暗いかもしれませんね。はい、こんな感じですね。あ、マイクロウェーブあります。マイクロウェーブあるし、冷蔵庫、冷蔵庫あるのいいじゃないですかね。で、これトイレと、こちら、はい、バスタブね、バスタブ付きのやつを選んだんですよ。選べたんで、まあ、そんなにねバスタブなしとありでは値段変わらなかったんで、まあ、それでねこちらの部屋取ったわけです。はい、でですね、まあ、気になるお値段、はい、まあ、気になるお値段なんですけれども、値段、まあ、今回泊まったのは、約168ドルだったかな、一泊でして、日本円だと2万4000円ぐらいいく感じになっちゃいます。はい、まあ円計算するとね、まあちょっとやっぱ何でも高くなってしまうのは仕方ないと思うんですけども、まあ168この辺だとまあまあなのかなという感じですね。はい、まあもうちょっとね安いとこもあったんですけど、そうすると結構県外っていうか郊外の方になっちゃうんで、そうするとまた運転とかも大変なんで、で、ここ泊まってるところがね、ザイオンナショナルパークのもうすぐ近くなんですよね。もうバス、フリーの場所、フリーのバスが出てるみたいなこと言ってたんで、
はい、まあ、景色は最高ですね。はい、まあ、いいじゃないですかね。はい、今ね、あのロッジチェックインして、ロッジの前ずっと歩いてるんですけれども、鶏が、いました。鶏ですよね、これ。はい。まあ、とりあえずね、あのなんかちょっとご飯食べたいなと思って、なんかこの辺早く閉まるみたいなんですよね。はい、閉まる前に食べとかんと、と思って、ちょっと歩いてまして、はい、見てください、こちらの光景。はい、まあね、次の日に行くのはどこかっていうと、ザイオン、ナショナルパークっていうね、公園になるんですよね。で、そこもなんか素晴らしい絶景みたいで、まあ、これちょっと見えるかな。はい。こんな感じでですね、あるわけですよ。ザイオン。まあ、これもね、皆さんにおすすめできるんじゃないのかなと思って、またね、あの次の動画で撮りたいなと思ってるんですよね。はい、ちょっとね、結構歩いたんですけど、これって何食べたらいいんかなっていうような感じで、タイレストランに行ってみようかなと、まさかの。まさかのですね、タイレストランということで、まあ、パッタイと、このね、ココナッツミルクスープを、頼みました。ではね、ちょっといただいてみたいと思います。はい。まあ、数少ないね、あのアジアのレストランなんですよ。まあ美味しく作ってあります。日本でも流行ってるのかな。まあ普通に美味しいですけどね。これはね、ココナッツミルクスープなんですけれども、結構美味しい。あのね、僕が食べてきた、ロサンゼルスで食べてきたタイのちょっとね、テイストとは少し違うんですけれども、僕が食べてたレストランと比べてですよ。でもね、なんか味が濃くて美味しい。はい、ちょっとタイレストランの料理、完食しました。あのね、ちょっと食べてたらやっぱりなんかめっちゃ美味しくなって、ちょっとアジアの料理ちょっと今食べてなかったなからのせいかわかりませんけれども、まあ普通に美味しかったです。またね、あのチャンスがあれば行ってもいいなって思いました。今度はね、もっと違う種類のものを頼もうかなと思ってます。あとですね、あの値段の方はあの税金とかあのチップを入れると36だったかな。はい。で、まぁ、ちょっと日本円はね、あの、日本円で計算すると、まぁ、5000円は、超えるんですが、まぁ、自分的には、結構満足しております。ではですね、またね、この、観光地からアメリカの情報と一緒に、お送りしていきたいと、思っておりますので、はい。ではですね、今日は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。